白雲の章、果敢の説、夢中の反乱。アドラステアの南の海から暖かい風が吹きつけるようになると、フォドラの人々は雨季の到来を知る。激しい雨に打たれて傷んでしまう前に、娘たちは急いで白いバラで果敢を編み、思い人や親しい間柄の者に贈るのである。はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ファイアーエンブレム風化雪月、続きをやっていきたいと思います。修道院内で行ける場所が増えたようです。週末に散策を選んでみましょう。2000円、まあ給料だね。特に増えてはないか。あなたの学級にまたお願いしたいことができました。はいはい。実はロナート卿が我ら聖教会に対して兵を挙げたとの知らせが入ってな。誰、なぜ、なんで敵対視してんの。ロナート卿は王国の少領主です。かねてから教団に敵意を示していました。すでにセールス騎士団の先遣隊が彼の本拠ガスパール城に向かっている。ロナート卿の兵力はわずかなものだ。すぐに鎮圧されるだろう。あなたたちはゴズメの騎士と共に事後処理を手伝ってもらえますか。とはいえ戦場では何が起こるかわからない。毎日のため装備は整えておくことだ。失礼します。レア様、私をお呼びだとか。誰これ。カトリーヌ。彼女が同行する騎士を率いるカトリーヌです。よろしくな。あんたの噂は聞いてるよ。何かあったら私らを頼ってくれ。彼女はセイロス騎士団屈指の勇士ですが、他の騎士たちも精鋭が揃っています。この課題で主に刃を向ける愚かしさを生徒たちも学ぶことができるでしょう。完全に見せしめだな。シルバンの誕生日です。誰シルバンって。わかんねえからいいや、買わない。ランキング、ネットワークに接続すると世界中のプレイヤーの行動を知ることができます。その日に何をしたか、その節に誰と仲良くしたかなどの様々なランキングがあります。もし何をすればいいか迷うことがあれば参考にしてみましょう。要は真似ろってことで、今日は6月8日。多分出撃とかしちゃうともうそれで終わっちゃうよね今日が。でいろいろなんかイベントがあるんで、マーク的にね、散策をしてみるか。っていうか資格試験、俺戻りたいんだよな、身支度とかで。兵種変更、ミカミックス、この特殊職のさ最初のやつ、これマスターしたい。技能経験値ボーナスあと4。あと4ってどうやってこの経験値手に入るんだ。まあいいや。これのヒットポイント多分プラス5、基本職は多分一緒だと思うんだよね。これをマスターしてから次に行こう。でディミトリーは特殊職をマスターしたから、ディミトリーは資格試験を受けよう。で初級の、まあ兵士だよね、合格率 100%、 槍の扱いが得意。 OK 行こう。頑張れディミトリー。ちょっと似合わない。合格。いい結果が残せたな。合格した兵種にクラスチェンジしますか。はい、よし OK。 でレベルは5必要か。みんな4とかだな。でも他のやつさ、ちょっとドゥドゥで見てみるけど、戦士とかって複数なんだよね。弓もマスターしなければいけない。修道士は理学信仰だから、まあ、魔術系の人は、まあ、メルセデスちゃんは少なくとも大丈夫。イングリッドちゃんとかやっぱ槍だよな。誰かでも
戦士にしたいよね。ディミトリーとかちょっと戦士に、戦士目指してもよかったかな。でもなんかディミトリー戦士っていうよりはやっぱり槍だよね、感じ的に。まあいいや、なるようになってから行こう。で今日はちょっと散策します。課題協力、課題協力を実行できるようになりました。他学級の生徒に課題協力を依頼すると、その施設のみ課題に連れて行けるようになります。課題ってなんだっけ。あ、ミッションか。課題協力は施設に1回のみ実行できます。なお課題協力で出撃した生徒は経験値を獲得できません。え、一生レベル1ってこと。いや、そんなことないでしょ。イエリッツァって誰。あれ、ソティスがいる。なんで。そういえばお主、この部屋で何度か話しかけたのに、わしのことを無視しよったの。ことと次第によっては許さぬぞ。無視したわけじゃない。聞こうとする努力が足りなかった。せいぜい精進せよ。よいな。扱いが分かってきた、ソティスの。でもソティスってこうあれなんだね、自分の意識の中だけじゃなく外にも出れるんだね。浮いてるけどね。これ見れるのかな、例によって。まあこの人は、まあ、人じゃないかもしれないけど、ソティスは長いあれを履いてるから。あ、でもこっからさ、なんか見えそうじゃん。絶対これもうどんなゲームでもいけそうだったら挑戦するからね。それが俺のゲームへの対する愛。ダメだ。もうちょっと短い人がいたらやってみよう。で、行く場所これで行こう。誰これ。名前が言えねえんだけど、イエリッツァ。あとここにもメルセデスちゃん、なんかびっくりマークついてるから。いやー、今なんか怒ってたな。そうか、そういうのもちょっと回収しなきゃいけないのか、怒ってるやつ。まあ、まずはメルセデスちゃんの前に。こっち、害虫の駆除法、栽培中の作物に集まる害虫の種類。マジでそんなのいるの、害虫とか。てか栽培のところ行ってないよね、どうしてかしら。ロナート様の噂は聞いたことがあるわ。とっても優しくて穏やかな上司様だって。そんな優しい上司様がどうしていきなり挙兵なんてしたのかしら。あ、ところで先生、昨日も遅くまでお仕事をしていたでしょう。無理は良くないわ。残業したってこと。残業代出てなくね。あんまり遅くまで起きている人のところには井戸の底から幽霊が。なんちゃって。井戸なんてあんの、ここ。クエスト受注。お願いがあるのだけど。大聖堂には女神様の導きを求めて悩みや不安を抱えている人が大勢訪れる。よかったら先生も時間があるときにみんなの相談に乗ってあげたらどうかしら。相談係に話しかけて修道院の人々の悩みを聞こう。みんなの悩みを解決するにはいろんな人と親しくなる必要がありそうだ。一応受けてみよう。銀の弓がもらえる、欲しい。で、アネットちゃんも一応話そう。騎士団のお手伝いなんですよね。じゃあもしかしたら。いえ、ごめんなさい、探してた人が騎士団にいるかもって。探してた人、会えるといいね。ありがとうございます、先生。必ずいつか捕まえてみせるんだから。捕まえるってどういうこと。意中の人、羨ましいな。じゃあちょっと上の方に行こう。2階にもあれだね、びっくりマークがついてるね。こういう、まあ、分かりやすいイベントは進めていきましょう。で、相談係、目安箱の投書を読みますか。はい。悩み相談。相談係のもとには毎節さまざまな人の悩みが寄せられます。悩みの主が納得する答えを選択すると支援値がアップします。そんなわからんよ。時間があるじゃねえかよ。お料理は好きだけれどたまに味付けに失敗してしまうことがある。誰か上手な人に教えてもらいたい。誰だよ。要はその料理がうまい人を選べってことでしょ。誰も知らねえんだけど。もうレオニーとかさ、アシとかフレンとか誰もわかんねえ。三択、カン、フレン。回答に不満のようです。ありがとう、助かったわ。一応助かったらしい。
知らんがな、そんなもん。でも一応まあもらえるね、まあ、メルセデスちゃんは自然と評価上がっていくでしょう。しょうがないしょうがない。あ、で歌、あ、これ行動値が多分減るんだよね。今行動値が2だからな。もう少し探索してちゃんと行動を決めよう。アッシュっていう誰こいつ、あ、弓マンじゃん、うちの。これはきっと何かの間違いなんです。まさかロナート様が挙兵したなんて。ロナート様は結構人望が厚いね。僕にさえ何も言ってくださらなかったのに。じゃあちょっともう一回地図を見て、2階の前に温室に行こう。食堂もあれだよね、行動値が減ってしまうからな。感動です。作物栽培収穫、なんかどうなの、よくわかんねえ。指導レベルアップ D、 散策、教育、行動力が増えました。活動資金が増えました。あ、給料上がった、やった。で、いっぱいあるやつがいいよね。フォドラ、これにしよう。あ、2つ預けられそう。じゃあこれとこれ、あ、待って、根野菜にしよう。で、育成でちょっと500円かけてみる。間引きを頼む。500円、結構きついな今思ったけど。これは、あ、なんか種をゲットした。毎節毎節多分落ちてるものが変わるな、これ。ね、フレンちゃん先生。あ、フレンちゃんってこの人か。室の中のお花は全然名前覚えてねえや。え、フレン料理できないの。なんだか身につまされる話ですわ。できそうな感じがするけどな。どこでも健やかに咲く花の方が魅力的なのでしょうか。お前に頼んで俺がバカだったフレン。感動です。あと誰が選択肢いたっけ。アッシュとか料理できんのかね、よくわかんねえや。まあとりあえずじゃあ2階に行きましょう。マヌエラ先生とジェラルトかなんかイベントが起きそうだね。ちょっと拡大する？拡大っていうか どうすんだっけ拡大。わかんねえ。嘘。マヌエラ先生。王国で挙兵ね。どうして貴族は争い事が好きなのかしら。帝国でも王国でも同盟でも内乱やら後継者争いやら毎年のようにどこかで血が流れているわ。本当嫌な話。クエスト受注。私のお願い聞いてくれるかしら。聞きましょう。教師たるもの自らも学び続けようという姿勢がとっても重要。もしあなたにその気があるなら私が協力してあげてもいいのよ。マヌエラから教員研修を受けられる。技能を選んで研修を受けよう。行動力を消費します。いや、やろう。教育研修受ける。え魔法の才能が開花する可能性があるね。これグッド。お礼をしなくちゃね先生。人参、キャベツ、名声、お金。あ、500円。これ買わないか。あ、もうできないよね。今日はもうできません。そうだよね。なるほど、 OKOK、OK OK、じゃあジェラルトとかもそうかな。こっち、お、なんか怒ってる。魔法陣のスケッチ。魔法発動する際の陣を書き溜めた紙。魔導や紋章学に携わる者の持ち物だろうか。お、これなんか探してんのかな。なんか探し物イベントってさ結局何にもクリアできてないよね。あとはあのじいさんがどこにいるかだね。じゃあ、いや、もしかしたらじいさんじゃないかもしんない。別の人が探してるかもしんないからな。そうさな。ガスパール城。ガスパール城か。数年前に一度行ったような。上司の息子の依頼かなんかで、確かクリストフとかいう名だったな。あ、教員研修受けられるね。でもちょっとクエスト受注。よう、頼みがあるんだが。
探し物を手伝ってくれないか。あれこれジェラルトが何か落とし物をした。修道院内を探してジェラルトに届けよう。ジェラルトが使っている騎士団長の部屋の近くを探してみるのが良さそうだ。はい、ちょ、何教員研修受けると確かに自分の能力を上げられるけど、あの交流が深められないよね。てかまあ魔法陣じゃ、まあ、ないか、さすがに違うか。あ、なんかそうそうそう、光ってるんだよね、わかりやすく。さてさてさて、あれこれは木の箱、ジェラルトが身につけていた気がする、酒よし、じゃあ返しに行こう。依頼だったらまあ確かに印がつくんで分かりやすいけど。そうさな、すまねえな、助かったぜ。助かった。熊の人形、刃物用の砥石、乗馬用の靴、え、なんだこれ、何に使うんだ、プレゼント系のマークだね。贈り物と落とし物、贈り物を所持しているとコマンドで渡せます。修道院内で落とし物が見つかることがあります。正しい持ち物を探して落とし物コマンドで渡すと相手との支援値がアップします。相手が仲間の場合やる気もアップします。教員研修はちょっといいや。じゃああとおっさんくらい探しに行きますか。おっさんどこだ。トマシュではないよね。名前がまだ覚えきれてないからね。あ、マリアンヌちゃんもちょっと話したいわ、話したい。いねえな、これあの、あ、ハンネマンだ、ハンネマン。食堂にいるね。なんか砂時計ついてたけど、どういうこと？またなんか怒ってる。あー、これはなんか、魔導の本の種類がいっぱい。マンネラ君のだらしなさを知っているかね。我が輩には到底受け入れられない。借りた本を戻すとき元の場所に返さないどころか上下逆でも気にしないのだ。床に落とした食べ物も3秒までなら大丈夫だとという謎の理論に至っては。謎の理論ではないよそれは。え、落とし物、え、どっちだ。魔法陣、我が輩としたことが落としていたとは。救難感謝するぞ。え、これはなぜ我が輩のものと思ったのか。まあ違うか、魔導学だから。もっと別の人か。料理長、あれ、あ、そうそうそう、強化期間、奄美強化期間開催中です。今日のメニューいや。メルセデスちゃんやる気満々だな。じゃあちょっといいや、アネットちゃんと、まあマリアヌちゃんとか誘ってもしょうがないからね正直。なぜかドゥドゥもやる気満々。まあイングリッドちゃんにしますか。じゃあはい、やる気を上げる。わあ、私これ大好きなんです。もしかして知ってたんですか先生。当たり前だよね。やはり毎日きちんと食事をとれるのは素晴らしいことだと思うので。ヒグリットちゃんは普通か多分。よし、やる気アップ。おー、いいねいいねいいね。さて行動力はなくなってしまったので、じゃあちょっと行きますか。え、どれ、こいつじゃないよな。釣りってできんの？行動力なくなっても。いや、これ全部をさ散策するのめちゃくちゃ時間かかるよね。外の空気を吸ってきただけだ。珍しい。ああ、クエスト受注。頼みがある。戦いは孤独だが一人では限界もある。より強く効率よく、そう考えるならトトを組め。騎士団ギルドだ。騎士団を率いれば戦いをより有利に進められるということだろうか。市場にいる騎士団ギルド長に話しかけてみよう。槍ももらえるね。ギルドへ行こう。え、どこ？騎士団ギルド、どこですか？あ、
こんなところにあるんだ。行ったことがないとか言われてるし。あ、これかあれか、行けるところが増えましたってやつか。ああ、こっち市場、ヒルダを見つけた。お、武器いらないか。いる。あ、こっからそのまま買うのね。買わねえか別に、ショップ。また来てくれよな。オーケーオーケー。ギルド、騎士団を雇うか。要件を聞こうか。え、どういうことこれ。雇用する。誰が騎士団を雇用しますか。あ、騎士団だってあれか、今持ってる人か。メルセデスちゃん、ちょっとやってみよう。じゃあ竹ちょっと全部いっぱいある。かく乱、猛攻、迅速の備え、移動力プラス5ってすごくないか。範囲内すべての味方のヒットポイント回復。あー、これいいなー。炎、あー、これレベルが足りてねえわ。こっから下、隣接マス、一斉槍、あー、これ3マスか。なるほど。でもメルセデスちゃんはそもそも回復を持ってるからさ、これ別のやつに持たせた方がいいんじゃないか。これ敷地か、敷地が E だから E しかできないってことね。そういうことか。なるほど、移動力プラス5か。いやー、でもこっち一応持っておく。回復8、回復じゃちょっと少ないね。まあ、一応やってみよう。1個、全て私たちにお任せください。あの怪しい女性隊が来たんだけど、そんなにお金が余ってるわけじゃないからね。戦力補充って何。安いから全部補充しとくか。ちょっと減ってるね、ちょっとずつ。あ、戦力を補充する騎士団は選択されていません。それがこれとこれとこれだよ。これ OK。 助かった。クエストクリア。鋼の槍、鶏肉のギルドには各国から騎士団が集まっていて、中には教団所属でない者たちもいる。俺たちにも雇用が許されているから、後でギルドに顔を出して確かめてみるといい。騎士団の者たちも戦っていれば当然消耗していく。そんな時には市場にある騎士団ギルドを訪れて消耗した戦力を補充するといい。騎士団の戦力がゼロになると騎士団を配備していない状態になります。能力上昇がなくなり計略も発動できません。なるほどね。で、騎士団ギルドクリアしたんで、今日はもういいか。じゃあ散策を終えると、9日、よし自分で行こう。やる気を上げたからね、このために。グループ課題、まあいいか、グループ課題はまだそのままにしとこう。草むしり的なやつ。よし、メルセデスちゃん上げていきましょう。どうしようかな。弓も上げたいよね。こっちが D プラスか。両方得意だね。いや、でもさ、弓じゃなくて悩むな。結局魔法でも攻撃できるからね。ちょっと白魔法上げていくか。グレート、なんだか白魔法っていうか別だけどさ。もう一回パーフェクト、褒める。君は本当に頑張ってるよ、いい子だ。あと3回指導できます。めちゃくちゃ指導できるな。これレベル上げられるんじゃないか。パーフェクト、先生のおかげ。156ってかなりだな。 C になった。リブロー、なんだっけ、聞いたことはある。ちょっと上へ上げてこう。グレーツ、なんだか。では、アネットちゃん、アネットちゃんはじゃあちょっと黒魔法を一回あげよう。グッド、もう一回。グレート、見てくれてありがとうございました。シェイバー、この感じ覚えとこうっと。あと何あげてたっけ、なんか斧とかあげてたよね。太
得意。これ何？あ、教員補正。俺が得意なやつか。そうそうそう、そうだったね。まあ、同じ感じにしてもしょうがないからな。斧か。なんか斧と魔法って変じゃないって思うんだけど。斧と弓とかならまだわかるけどさ。得意なんだね、やっぱり。でも式も得意なのか。ちょっと敷地、あ、でも D あるね。だったら斧行きたいか。見てくれて、あと1回グレートか。パーフェクトが出ると1回褒められるからね。イングリッドちゃん行きましょう。剣槍、あれなんだっけ、戦士にするためには何が必要なんだっけ、ちょっと分かんなくなっちゃった。まあいいや。D プラスだから、まあ、一応槍を上げていきますか。手応えがありました。C にはしたいよね。指導に感謝します。グレート指導、もう一回グレートか。手応えがありました。パーフェクトが出てほしかったな。であと一人、ドゥドゥとかは何かな。やる気起きねえよな。アッシュ、アッシュは弓使いだからちょっと上げとこう。なるほど、そういうことか。はい、もう多分ないよね。でもう指導はできないんで、まあ、授業開始しよう。ちょっと聞きたいんですが。んだお前、なかなか落とせない女の子がいるんです。洒落た贈り物も、なんだこりゃ、なんとかな口説き文句もさっぱり通用しない。彼女を口説き落とす秘策ありませんか。これはね、いや、一回引く、いや俺は引かない。じっくり話をしよう。はいはい、なるほどね。やる気アップ、結構たまったな。先生、昔から魔導の勉強は得意。せっかくだしもっと理学を勉強してみんなの役に立てるようなすっごい魔導士になりたい。え、理学を鍛えてウォーロックを目指す。ウォーロックって何？目標変更。まあ頑張ってくれたまえ。イングリッドの様子が気になる。会いに行きますか。はい。どうした？もう今節3回目か。よし、これで終わり。お父様もよく飽きないものね。あ、先生、何かご用でしょうか。どうした？なんか直接的に何か隠したっていうのもな、あれだしな。何してた？あ、いえ、そのちょっと不要品の処分を。部屋は清潔に保たねばなりませんから、先生も肝に銘じてくださいね。部屋の乱れは心の乱れと言います。なるほど、わかった。不要なものを処分することこそが倹約の第一歩なのです。自分の部屋を掃除してほしいってなんやねんそこまでの間柄じゃないでしょ。契約家なのか貴族の令嬢らしくないと笑いますか。私の実家は貴族といえどそこまで裕福ではありませんでした。そのため契約を心がけよと父に言い聞かされて育ったのです。いや、それはいいことだと思うよ。臨職家といえばそれまでですが、まめに掃除をするように言ったのも父で。いや、見習いたいよ。先生にそう言ってもらえるならきっと父も喜ぶと思います。ところで不要品とは？そうですね、ただの紙切れです。文字が書いてあるので書き物にも使えず、掃除や武具の手入れにも役立ちません。ならばこの木に処分してしまおうと思い立った次第でして。ああ、ところで先生、私に何かご用でしたか？まさか、またシルバンやフェリクスが問題でも起こしたのでは？シルバン、フェリクスは。いや、君と話がしたかったんだよ。そうでしたか。では、私はそろそろ戻ります。掃除の続きがありますので。先生、それではまた。支援が上がった。やる気がめっちゃ増えた。13日、
ローレンツの誕生日です。知らん、そんなやつ。よろしく頼む。頑張りましょうね。こちらずっと草むしりしてんだ。なんかかわいそうになってきたな。いい結果が残せたようだ。でも本人満足してるからいいか。パーフェクト。これ金もらえるのがすごいよね。草むしりで金がもらえる。まあ雑用しているから。あれ、マネットが一つになっちゃった。お、なんか覚えた。分かってきたみたいです。身についてきたようです。そうか、これで2つずつ鍛えて戦士にしていくっていうのもまあありだよな。15日。さて、じゃあどうしようか。出撃しますか。まあせっかくなんで。スキップって何。あ、そこまで一気にいけるんだ。だって資格試験は関係ないからね。休養ね、まあ、休養も大事だけど、まだあと2回あるからね。日曜日は出撃しよう1回。あ、なんか2つできんじゃん。これフリー。フリーって行動力消耗しないってこと。え、レベル上げ放題。推奨レベル5、結構高くねえか。こっち推奨レベル7だし。帝国領の総統戦、賊現れすぎでしょ。課題はその日にならないとできないのか。じゃあフリーちょっと1回やってみましょう。5の方。王国領の総統戦、身支度か。何個か手に入れたからね。一応スキル変更も見ておく。ディミトリがどうなってる。やっぱ最大ヒットポイントプラス5持ってるな。いいな。あとはみんな普通のまあ槍とか斧とか、まあそこら辺だよね。持ち物、鉄の剣と鋼の剣持ってて、ディミトリーは槍が10。これが少ねえな。槍って今あまりあるんだっけ。鋼の槍を手に入れたか。あ、そっかそっかそっか。鉄の槍があれを使ってるからだいぶ減ってきてんのか。技を使ってるから、まあ、この戦闘はこれでいいか。最悪鉄の槍は使い切っちゃって、あと弓を手に入れた。まあ本当は弓はね、アッシュとかに装備させるのがいいんだろうけど、どうしようかな。そもそもさ、装備できんの、技量的に。銀の弓装備できるな。あ、銀じゃねえし、鋼の弓だった。あ、ちょっと置いておくか。アッシュ、大きな金塊持ってるよこいつ。持ち物預ける。金塊も預けよう。これマップ見れんの。あ、マップ見れんね。なんか宝箱が置いてあるかどうかとか。こいつはボスっぽいな。これなんだ、どれがた、これ宝箱じゃないよねこれ。いけないよね。いや、そもそもちげし、宝箱でもなんでもね、結構いっぱいいるな。これ何、ここまで侵入されたってこと、俗に。まあいいか、ちょっともうそのまま行きます。戦闘開始。敵の全滅、味方の全滅。上と、まあ、ここに固まるか。どうする、ここ何、回復湯か、砦か。砦は一マスか。か、近づいてきたところをかっこ撃破でいく。焦らず戦う。なるべくこういう風な陣形でいこう。メルセデスちゃんちょっと後ろに持ってきたいな。で、いけるわ。で、こいつ左の壁役になろう。で、アッシュも後ろからでしょ。イングリッドちゃん前線で大丈夫。シルバンこいつか。どうさ、いけますよ。前。で、フェリックスはこいつか。アネットちゃん後ろ。フェリックスも前に出そう。よし、これで迎え撃つ。で、ピンチになったら、ここはヒットポイント回復があるよね。オーケーオーケーオーケー。来たな、結構移動力高い。ゴロつき7、6。いけ、2回攻撃してきた、すげえ。フェリックス攻撃力たっけんだよマジで。ゴロつきの魔法、痛い。遠距離か、マジか。危ねえ、やべえな、イングリッド。
よし、貴族の技能をマスターした。ヒットポイントプラス5。オッケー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 。トビ、強くねえか盗賊。どうする、イングリッチちゃん、ちょっと一回下げよう。下がるべきか。そうですね、下がりましょう。一個傷薬使っちゃうか。で、数減らしたいよな。まずフェリックス、これでゴロスキは倒せるはず。引っ掛けて当たる。いいね。弱すぎるな。ようやくレベル3。成長を感じるな。かなり上がった。で、じゃあ、はい、アッシュちょっと一回遠距離で攻撃をする。それ弱いけど、弱いけどしょうがない。で、ドゥドゥいけるか。当たれば倒せる。当たった。よし、 OK。 諦めろ。レベルアップ。よし、4つ。これで殿下のお役に立てる。で、メカニックスのだからあれを上げたいんだよ普通に。鉄の剣でいけるかな。いけるな。2回攻撃か。これで決まった。クリティカル。これでいいだろ。あ、1ずつ上がっていく。1回行動するとあれが1上がるのかな。でシルバンちょっと減ってるから、メルセデスちゃんが回復に入ろう。リブローって何。え、射程1から6。あ、すげえ便利だ。悪い悪い。よし、こいつもマスターした。これで完璧ね。で、あと後ろからいけるのがアネットちゃんだけど、ここはこいつの攻撃食らいそうだな。まあいいや。ちょっとシェイバーって何。攻撃力は高い。攻撃速度ってことかな。高層って下にある7から4。回避、ウィンドが一番無難だな。どうしようかな。いいや、数を減らす。よっ。で、ディミトリ切り込むか。攻撃をして鉄だな。強い武器の方が、まあ、基本命中率が下がっていくと思ったか。あ、そうか、こいつも兵種変更したからちょっとだけ強くなって、しかもめっちゃ上がったし、6個上がった。 OK。 あと動いてない人って誰。まあ分からん。こいつか。攻撃に入る。どうする。2回食らうじゃん。いや、ちょっと壁になろうやっぱり。シルバン攻撃はしない。なんか次の相手の攻撃で死んだら嫌だしな。せやっ、アッシュはさすがにやべえ。あ、やべえ、死ぬ。いって死んだ。やっぱり僕みたいなやつも戦うなんて無理だったのかな。さよなら。回復した。イングリッド、これどんくらい回復するの。あ、イングリッド手やりじゃん、よく見たら。てか普通敵強えんだけど。もうミカミックスもどんどん攻撃していこう。じゃあ鋼7、鉄は10。あんま鋼だ。よし、ナイス。あと2回行動しろってことね。上のやつらはまだ来ないからウィンドどんどん使っていこう。まずレベル5を目指したいよね。あの基本職マスターした人は OK。 アネットちゃんレベル5、3個。まあまあしょうがない。できれば4だけど最低3だな。でメルセデスちゃんはファイヤーで攻撃してちょっとずつ経験値を稼いでいこう。 OK。 これでレベル5。3つ
ですか。まあいいでしょう。でイングリッドちゃん何に手やりを持ってるから遠距離攻撃しよう。あたれ弱っ。手やり弱えな。騎士団レベルがアップした。あそうか、騎士団使うのも一つの手だよな。じゃあフェリックスちょっとここにいて回復しながら敵を倒す。フェリックス結構使いやすそうだな。まあ、騎士団持ってないと攻撃力が上がる的なやつだから。おりゃ。あ、そっか、こいつ弓兵だから反撃してこない。ディミトリーは結構レベル高いな。シルバンでいくか。倒せるかな、そもそも倒せる。よし、 OK。 さて次に行くか。ようやくレベル3。おいいねいいね、さすがだ。じゃあちょっとこのターンはこれで終了しよう。来たな。もう一ターン引きつけよう。一回アネットちゃんは下がる。ちょっとこっち陣形を整えよう。この隙にでフェリックスはヒットポイント回復 OK。 ミカミックスちょっともう一回戦ってマスターまで持ってきたいからな。シルバン若干減ってる。あと普通に減ってる人っている？イングリッドちゃんか。じゃあちょっとここに置いとこう。でこいつここで、メルセデスちゃんは援護用だからこっち OK。 ミカミックスはほんと強えわ。レベル8。うわ、めちゃくちゃ上がった。やった。相手アネット、まあでも反撃でなんとかダメージを与えた。よし、10回復するのか。でミカミックスはとりあえず鉄の剣でこいつをぶっ倒す。おい、加減すべきだ。よし、これで技能マスター、最大ヒットポイントプラス5、騎士団レベルもアップ。さてそっからこのゴロツキはアネットちゃんのウィンドの魔法で倒せたよね。まだ3回使えるから OK。 やろう。遠距離攻撃いいよね。負けるわけにはいかないから。でメルセデスちゃんはちょっと回復さ、リブロを使ってみる。どうせだったら3回か。まあいいや。どあっちか。そうだね、回復量は少ないよね。あ、そうか、で自分も回復するのか。あとこいつをどうするか。なるべく1回遠距離を入れておきたいんだけどな。手やりがやっぱちょっと弱えよな。11。手やりじゃなくて鉄のやり倒せる。行こう。ほい。もう終わりなのですか。そう、イングリッドちゃんがね若干弱い気がする。2つしかも上がりもよろしくないし。まあいいか。じゃあ一旦シルバンを回復のところに置いとこう。あとまた敵をおびき寄せる。やっぱ基本待ちだよね。この2体はなんとかなるっしょ。ちょっとイングリッドちゃんの前にメルセデスちゃんでファイヤー減らす。はい、よし。さてそこからドゥドゥ。火力はまあそれなりに高い。命中力が若干低いけど、まあ、80くらいあればいいかって。4レベル少しは3個。炎 C、カブト割り。理解が深まった。なるべくさ、この戦闘でみんなレベル5にしたいよね。てか推奨レベルがそもそも5だしね。で、アネットちゃん、ここで大丈夫か。
大丈夫か、多分減らないな。シェイバー使ってみよう、せっかくだから。うん、なんか太い気がする。おー、いいねいいね。でここからちょっとね、イングリッドちゃんだから上がりが悪いから意識して敵を倒していかないといけない。レベル5にしたい。無事に勝てましたか。いや、まだ必要だな。で、あとそもそも基本職マスターしてない人って誰？フェリックスとか多分マスターしてないよな。少し前線に出すか次。まあシルバーもそうだけど、まあみんなね平均的に鍛えていった方がいいんだろうけど。よし、ちょっとアネットちゃん一回下がろう。で三上くんもちょっとこっちで、左からも多分来ないから、あれなんだな、あ、そうかそうかそうか、行動しなければ上がるってやつだね。ライブで回復させよう。白魔法と黒魔法両方とも鍛えていかなきゃいけないんで。よし、じゃあこんなもんでいいか。おい、いいね、騎士団レベルもアップ。そっか、騎士団レベル補正が多分かかるんだよね。うわ、やるな、ゴロつきマジでなかなか手だれだ。手あり、どう？ 9だったらなんとかなるでしょ。ほい、でシルバンで一応倒す。OK、運がなかったな。まだレベルが上がらん。アネットちゃんです。メルセデスちゃん5になった。フェリックスか、行こう。こいつ攻撃力高いからね。ほい、騎団をもうちょっとうまく使えば効率よくいけるんだろうけど。貴族マスターしてる、こいつ。どうしよう、なんかわかんねえ。金塊ゲット、あいつどっから来る。ちょっと一回下がっとこう。フェリックス、いいね、結構な攻撃力だな。でイングリッドちゃん、そうだね、もう一回ちょっと攻撃して。え、つえ。フェリックスつえな、やっぱり。なるべくとどめはあいつにしたい。ドゥドゥ10残る。ほら、10ってどうなの。ゲッ、回復されたし。じゃあちょっとメルセデスちゃんの魔法には魔法のファイヤー倒せる。2回攻撃が入ると割と倒せるからね。シルバンってどうなの。こいつもなんか素早さ高そうだけど、いけんな。この回復がやっぱりちょっと鬱陶しいな。よし、いいね、成長4で、イングリッドちゃんのこれは鉄の槍倒せる。レベル上がってくれ。未熟ですね。上がった。どうしようかな、なんかイングリッドちゃん戦士目指そうかな。頑張って鍛えて、もっと強くなる。1600倍、いいね。ウーツ鋼3つ。この討伐戦ってなんかずっとできんの。 MVP の基準がよくわかんない。毎回なんかもう一回できそうだね。よくない、まあ、これがノーマルの得点だよね。身支度、兵種変更。じゃあミカミックスはもう一回戻ろう、剣士に。なんだか不思議な気分だな。でディミトリーはまあ別にこのままでいいでしょ。メルセデスちゃんはまあそもそもそうか、一回戻って終了しちゃうのか完全に。なるほどね。どうしようかな、ちょっともう一回くらいなんかレベル上げしたい気がするんで。
じゃあとりあえず今回は、これで終了して、次回はまた続き6月16日以降やっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。